健康推進課の山田です。9月10日から16日は自殺予防週間です。そこで今回の特集は小中高生を対象とした自殺予防のためのメンタルヘルスについて上野病院公認心理師の岡田さんにお話を伺います。岡田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて、令和4年に引き続き令和5年も小中高生の自殺者が多く、全国で513人との報告がありました。中でも夏休み明けの時期が特に注意が必要だと言いますが、どうでしょうか。時期として夏休み明けの8月、9月に増加する傾向があります。これは人間関係や学業など子どもの生活が大きく変わるきっかけになりやすく、大きなプレッシャーや心の揺れ動きが生じやすいからだと考えられています。昨年令和5年は10月が最多であったため、今年も引き続き注意が必要です。今の時期は特に気をつけないといけませんね。ではどのようなことに気をつければいいでしょうか。はい、まず周りの家族や大人が自殺に傾いている人の心理を理解しておく必要があります。それはどのような心理ですか。心の中で誰も分かってくれない、私なんかいない方がいい、生きていても仕方ないという思いが募り、最終的には自殺だけが自分を救う唯一の方法であると思い込むようになります。ただ一方では生きたいという願望も同時に持っており、誰かに助けを求めている状態でもあると言われています。死にたい気持ちと生きたい気持ちが揺れ動いているのですね。そのような心を抱えている子どもの SOS のサインにはどのようなものがあるのでしょうか。はい、SOS のサインには次のようなものがあります。まずは生活リズムの崩れ、体の不調です。1、朝起きられない。2、睡眠のリズムが崩れている。3、急に痩せたり太ったりする。4、特に朝頭痛や腹痛を訴える。5、元気がない、顔色が悪い。次に活動、コミュニケーションの減少、気分の乱れです。6、学校に行きたがらない、行かない。7、無口、家族と話さなくなった。8、一人で部屋にこもりがちになった。9、イライラし、ちょっとしたことで怒りっぽくなった。初期の SOS のサインや自殺を考えている時の SOS のサインを見逃さないようにしないといけませんね。そのような SOS のサインに気づいた時はどのように対応したらよいのでしょうか。子どもは大人と比べて自分の状態を正確に把握することが難しいです。さらに心が辛くなればなるほど誰も助けてくれない、助けてと言ったら大切な人に迷惑をかけてしまうという思いも強くなるため、子どもからうまく SOS を出すことは難しいんです。家族など周りの大人が日頃から子どもの様子を見守り、その時に合わせて声をかけていく必要があります。声のかけ方は初期のサインと死にたいと伝えてきた時の対応では違ってきます。それでは初期のサインの対応について教えてください。はい、初期段階ではサインに気づいたら、大丈夫、何かあったのなどこまめに声をかけてみてください。悩みを打ち明けてくれたら、言ってくれてありがとうと、そのことをねぎらってあげてください。ただし無理に悩みを聞き出そうとはせずに、本人が話してくれるまで見守ることが必要な時もあります。本人の話だけではわからない時には、子どもの友達や先生など周囲の人たちに話を聞いてみるといいと思います。わかりました。ですが悩みが深くなってきた場合にはどうしたらいいでしょうか。そうですね、思い詰めて
死にたいと伝えてきた時の心構えとしては、その言葉の裏側にある苦しみに寄り添いましょう。そしてトークの原則に沿って対応をしてください。トークの原則とはどのようなものですか？ T、 心配していることをはっきりと言葉で伝え、 A、 死にたい気持ちについて率直に尋ねた上で、 L、 絶望的な気持ちをしっかり聞き取ります。そして K、 最後は安全を確保してください。わかりました。しかし心配のあまりつい励ましたりアドバイスをしたりしたくなりますが、それはしてもいいですか？確かに本人を思って言いたくなると思いますが、逆効果になることもあります。その理由も含めてあまり良くない対応の例も紹介したいと思います。一つは一方的な叱責、否定です。子供に死にたいぐらい辛い自分の存在を否定されたと受け取られてしまうことがあります。また死んだら〇〇が悲しむよと罪悪感を抱かせるようなことを言ったり、頑張ればそのうち元気が出てくるなど根拠のない励ましをするのもよくありません。これらの言葉はその場は自殺を止めることができるかもしれませんが、次から死にたいという SOS を言えなくしてしまう可能性があります。子どもの生きたいを支えていくためには、大人が子どもの死にたいを聞き入れ、解決策を一緒に考え続けていくことが大切です。対応例をいくつか紹介いただきましたが、子どもの SOS に気づいて適切に対応することが難しく感じる人も多いと思います。そうですね、子どもだけでなく SOS を受けた側が誰にも相談できずに一人で抱え込むのもよくありませんから、専門の機関に相談するなどの方法もご利用ください。専門の機関とはどのようなところがありますか？サインに気づいてもうまく声をかけられないときは、相談先の一つに医療機関があります。それは自殺のリスクの一つに心の病が関係していることもあるからです。自殺を考えている時のサインを出しているときはもちろんですが、早期に気づき受診をして治療することが自殺の予防につながることもあります。受診に迷うことがあれば、まずは学校など相談しやすいところに相談をしてみてください。その他、心の悩みに関する相談はご覧の窓口で受け付けています。一人で悩まずにお気軽にご相談ください。子どもの SOS に気づいたときには早期に対応することが大切ですので、迷わずご相談ください。また市では心理・社会的問題や生活上の問題、健康上の問題を抱える人に気づき適切に関わるゲートキーパーの養成講座があります。どんな支援が自殺対策につながるのかお伝えしますので、関心のある方は出前講座にお申し込みください。お問い合わせは健康推進課電話 22-9653、 ファックス 22-9666 までお寄せください。今回の特集は子どもの自殺予防について公認心理師の岡田さんにお話を聞きました。岡田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。